場所は助手席グローブボックスの車両前方側にあります。調達したものは活性炭付きですが、純正よりはずっと安かったです。ふふ。部品的にはシエンタと同じものだったので、今回は2つ頼んでどちらも交換しました。取り付け向きが書かれていません。アップ表示が一般的？吸い込み側を普通の紙として、抜け側が活性炭がついている向きに取り付けました。元に戻して完成です。やっぱ吹き出す風が違い。わかるわけないだろ、手動。